阪神タイガース、広島に快勝であれマジック26、はい。お疲れ様、糸正最近いまいちやったけどここで完封は最高や。最近堂林ホームラン打ちすぎやろ。糸正神。糸正なんやかんやで規定到達や。9回無失点1打点すごくない？これ先発投手ができたら143勝できるで。このクソ熱い屋外球場で完封はようやりすぎとる。広島勝ってる時にしっかり勝てるのはええな今年はちゃうわ。糸正は高掴みとは何だったのか。ドラ1でも文句言えねえわ。横浜で初完封か。糸正最高や。バウアーに勝てたのでかすぎる。しかも完封勝ちて最高やな。謙虚やしええな糸正。あと6登板中29イニング投げたらシーズン規定到達や。糸正開幕前に肩がってなった時めっちゃ不安やったけどほんま頼もしいわ。2020ドラフトとかいう神ドラフト。今年は糸正10桁いけそうか。岡本今月だけで佐藤と大山のホームラン数抜きそうやな。エグすぎるわ。そういえば昨日中野くんバトルブロックの練習してたな。中野バトルブロック練習してたのに使わんかったな。ハイライトサクサクや。地味に対横浜勝ち越し確定や。今の阪神にバウアーいたら割とヤバいことになってたのに。今週は勝ちパの中継ぎ陣を休ませられて結果的に五分五分で済んでよかった。来週はその分頑張らんとな。最後怖かったわ。バウアーに投げ勝ってさらに自信ついたやろな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。他の動画もぜひご覧いただけると嬉しいです。